にちは、アップガレージ Z33 プレゼントプロジェクトメンバーの吉原です。大塚です。はい、それでは今日は、皆さんお待ちかねのマフラー交換の作業をしていきたいと思います。はい、足回りに続いていきなり印象が変わるマフラーですね。つけていくのがガナドールのバーテックスチタン。なんとフルチタンです。フルチタン、ここにガナドールって入ってるんですね。そう、え、じゃあめちゃめちゃ軽いんじゃないですか。小指で持ってます。え、マフラーがすごい。大塚さんも小指で、あ、小指持ちにくいですね。あ、すげえ、そんな軽いんですか。純正が 21.5kg、はい、で、このマフラーなんと 8kg、 半分以下の 8kg。 憧れのフルチタンの、なかなかね、フルチタンのマフラーは出てないんで、もうすでに販売終了品になってる。あ、そうなんですね、絶版品ってやつ。絶版、すごい。出口の色もかっこいいですね。チタンの焼き色がやっぱかっこいいですね。はぁ、はい、で、これちゃんと保安基準の、ま、プレートもついてます。ちょっと逆さですけどね。あ、はい、なるほどなるほど、はい、じゃあ車検の、ま、基準内という形で適度な気持ちいいスポーツさんも、はい、楽しみにマフラーになります。これも中古の商品なんですか。はい、これはアップガレージ博多店というところから、協力していただきました。71,900円。フルチタンにしては結構そうです、ね、お買い得なお値段かもしれないですね。パーツでございました。うん、まあ、若干やっぱり中古なんで、こうやって少し擦った傷とかはあるんですけど、はいはいはい、へこんでもないし、ステーとかもどこも折れてないんで、使用上は問題ないかなと思うんで、これをつけていきたいと思います。いわゆる中間パイプとリアピースが変わるって形ですね。はい、はい、で、やっぱりちゃんとマフラーを交換するんで、ガスケット、うん、と止めるボルトなども新品で、はい、正面品ですね、やっていきたいと思います。交換する前にね、まず純正のサウンド聞いてから交換していきましょう。はいはい、はい、じゃあ進めていきましょう。お願いします。ではですね、マフラーを交換する前に今ついている純正のマフラーの音を確認してから作業に入っていきましょう。はい、はい、開けまーす。一応今回は、ここに、メンバーがついてるので、うん、まあ、ここ後ろ側は外しても前が起こっちゃうことはないので、なるほどなるほど、前の方から順番に外していって、最後2人で支えながら後ろを外して、純正を取り外していきたいと思います。はい、じゃあ触媒の後ろから、外る、ナットは外しましたので、さっき言ってたマフラーのハンガー、ゴムブッシュですね、を外していきたいと思います。なんか特殊な外す工具があるんですか。そうですね、こういうマフラーハンガープライヤーって呼ばれるものがあるので、これで、ここのここに返しが抜けないように返しがついてるので。あー、なるほど、よくできてる。なんで人間の手の力だとさすがにこう外すの難しいので、こういう形で掴んでピュッと外すような形。あ、結構簡単に。そうですね、ちょっと気持ちいいですね。そうですね、なかなかこれマフラー専用に近いものなので、持ってる人は少ないかもしれないんですけど、もし、まあ、代用するとしたらウォーターポンププライヤーと呼ばれるものとか、まあ、掴むものであれば代用ができるので、はいはいはい、もし DIY とかでやる方はそれを使うと、結構楽しい効果ができると思います。今右側が外れて左側を外していってます。外れます。おお、すげえ。はーい、はい、もうちょい持ち上げ、はい、あー、なるほど、メンバーを避けて外していくと。純正2人で持ってみてどうですか、重さは。さっきのチタンに比べると重い。
一人で、はい、はい、だいぶ重い、21キロ。すごい、やっぱずっとこの年代からついてきた純正なんで、ところどころやっぱサビだったりとか、そうですね、年式を感じるところはあります。重い。じゃあ早速次はいよいよこのチタンマフラーちゃんをつけていくわけですね。そうですね、やっていきましょう。いきましょう。じゃあ今純正の、中間からリアピースが外れたので、まあ、試しに、まあ、作業場だからこそできることなんですけども、中間以降がついていない状態でエンジンをかけてみたらどんな音がするのかと、ちょっとやってみたいと思います。お願いします。じゃあ早速チタンマフラーつけていきましょう。はい、新しいガスケット挟んで、はい、いいよ。あ、差し込むときは手だけの力でいける。意外と、あ、入った。まあ、ちょっと油差し置いてあげて、あ、なるほど、スルッと入るんで、うん、つけるマフラーが軽いと楽ですね。確かに。もう何キロでしたっけ、つけるマフラー。8キロ。8キロ。じゃあこの中間だけだと4、3とかですね。多分3あるかないかぐらいです。すごいな、生まれたての赤ちゃんぐらい。チタンマフラーのなんか特徴ってあります？やっぱり一番は軽さ。軽さ、うん、重量ってことですね。重量、うん、車が一番その重さを軽くするっていうのが一番動きに影響を、はいはいはい、しやすい。ただその軽くするっていうのが一番大変なこと。だから材質を変えてあげたりとか。なるほど、うん、じゃあだいぶこれでマフラーを変えるだけで車両の軽量化が図れる。そうですね、後ろが軽くなるんで。オーバーハングですからね、リアに、うん、すごく影響が大きいと思います。なるほど。はい、じゃあ中間パイプがついたんで出口ですね、つけていきまーす、はい。マフラー本体にもしっかりね、傷がつかないように養生テープを巻いて取り付けていきます。やっぱりつけてエンジンをかけてみるまではやっぱ分からないし。そうですよね、うん、今各メーカーさんが結構動画とかでもホームページに載せてくれたりもするんですけど、うん、確かにやっぱり画面越しなんで、あとエンジンの状況にもよってエンジン音って変わってくるんで、はい、まあアップグレージ自体はマフラーの試着も無料で行ってますので、はい、まあそれが仮に、非合法なマフラーでも作業はできないけども試着をして元には戻すけども音だけ聞きたいっていうのもできるんで。じゃあ実際に作業ができないような商品、保安基準適合外の商品でも音を聞くことだけはできる、うん、できます。これが無料で試着ができちゃう。まあやっぱこういうガスケットとか、はい、やっぱ変えなきゃいけない部品っていうとこの部品代だけはかかるんですけど、はいはいはい、やっぱり音を聞いてちゃんと選ぶっていうのができるので、はい、はい、試してみてください。これで無事、取り付けが完了したという形ですかね。はい、ドキドキの音チェック参りましょうか。実際にリアピースつけてみて特にエアロとの干渉もなさそうですね。マフラーもものによってはなんかエアロ車専用とかもあったりすると思うんですけど、これは特にエアロとの干渉も問題なさそう。はい、では取り付け完了したのでお楽しみの音チェックいきましょう。ドキドキしますね。フルチタンの、ガナドールというメーカーのマフラーですね。実際どんな音がするんでしょうか。じゃあお願いします。
なんか音自体もちょっと軽いような感じがしますね。やっぱチタンっぽい軽やかな音ですね。はい、では無事にマフラーの吊るしが完成いたしました。はい、やっぱチタンなんで乾いたいい音がしますね。まあちょっと吹かしただけなんで、これで高回転走ってみたときにどんな音がするのかすごく楽しみ。かっこいいですね。うん、絶対いい音がするんじゃないかなと思います。やっぱりスポーツカーはマフラー変えて、マフラー変えないといい音してなんぼですからね、うん、気持ちがね、やっぱ乗ってくるんで、はい、これで走るのも楽しみですね。ですね、はい、まあ、いい音がしても安全運転で、はい、速度だけは注意して、軽い軽量化ですね。そうそう、気持ちは軽くしないで、ちょっと物は軽くしても気持ちは軽く落ち着かせて運転しましょう。はい、はい、まだまだこの後もカスタム続いていきます。はい、はい、次は何になるんでしょう。次何でしょうね。はい、また楽しみにしててください。まだまだ続きます。じゃあまた。